今回ご紹介するのは、フェラーリ 296GTS です。外装は純白のビアンコチェルビノが、その流麗なフォルムを一層際立たせ、特別な存在感を放ちます。キャビンには深みのあるブルースターリングが採用され、上質さと洗練された空間を演出します。LED が組み込まれたカーボンファイバー製ステアリングホイールは、コックピットに先進的な表情をもたらし、運転する喜びを深めるでしょう。足元を飾るのは、20インチダイヤモンドカット単造ホイールです。この軽快なデザインが、全体の印象を引き締めます。サスペンションリフターも装備され、都市部での利便性を高めます。この 296GTS は、洗練された美しさと心躍るパフォーマンスが融合した1台です。